疲れ様です。ダディーズです。キッチンカーを作るにあたって陸運局とか保健所ですね、許可を取るのにいろんな項目があります。窓を設置したり換気扇、照明をつけないといけないんですけど、そのいろんな項目の中の一つのシンク、給水、排水タンクを今回はやっていきます。キッチンカーには設備基準っていうのがあるんですけど、2021年に全国統一されてます。ただここでちょっとややこしいのが、まだ地域によってばらつきがあるみたいです。例えばなんですけど、僕が住んでる神奈川県ですね、シンクの数が3層必要です。しかし東京では2層で許可が下ります。実際にキッチンカーを作るときですね、自分が住んでる地域に問い合わせた方が確実です。あと今回やる給水排水の設備なんですけど、タンクの大きさに種類があります。40リッター、80リッター、200リッターの3種類があります。そしてその大きさによって出せる料理も変わってきます。一番低い40リッターだと1品しか出せなくて、しかも簡易的な料理しかできません。200リッターだとこのキッチンカーの中で仕込みができて、お魚とかお肉とかを処理することができます。なので200リッターのタンクを積んでおくとだいぶと幅が広がってきます。それともう一つですね、蛇口なんですけど、改正されてから手洗い用の蛇口ですね、レバー用もしくはセンサー式じゃないとダメみたいです。なぜかというと、手を洗うときですね、蛇口を開けて手を洗います。で、その蛇口を閉めるときですね、一度汚れた手で触っているので、これはダメだということで、レバー式かセンサー式になりました。そしたらですね、今回使っていく材料を紹介していきたいと思います。はい、こんな感じですね。で、サイズなんですけど、横が51センチ、縦が36センチ、深さが16センチあります。意外とペラペラでした。ちょっと取り扱い注意ですね。これと付属で排水口、あとそれをつなぐためのホースですね。小さい方のシンクです。2つあります。こっちの方は結構頑丈ですね。ベコベコしないです。これのサイズなんですけど、横が15センチ、縦が30センチ、深さが6センチあります。これもホースと排水口がついてます。あとこちらですね。めちゃめちゃ頑丈に梱包されてる。よいしょ。これは海外から来る製品あるあるですね。こちらですね、蛇口です。中身を出すとこんな感じですね。この水が出る部分とこの首の部分ですね、ここが360度回ります。こんな感じです。なのでこのまま縦に置いてもいけるし、こんな感じで寝かせておいても大丈夫です。寝かせておいたらここを上げて、こうやることによって使えます。かっこいいですね。あと付属でホースと取り付け用の金具ですね。この蛇口を3つ買いました。そして次ですね、こちらバスポンプです。キャンピングカーとかに使うポンプもあるんですけど、今回はこのバスポンプですね、使っていきたいと思います。で、最後ですね。よいしょ。はい、こちらです。200リッター入るタンクです。これを2個買いました。で、大きさなんですけど、横が90センチ、縦と奥行きが49センチあります。めちゃくちゃでかいです。めっちゃでかいやん。めっちゃでかいな。はい、それではシンクの骨組みと天板を作っていきたいと思います。今回使う木材ですね。よいしょ。赤松の角材と厚さ 18mm と 30mm の集成材です。まずですね、この角材で骨組みを作っていきたいと思います。早速秘宝です。
今日ですね、晴れの予報だったはずなんですけど、雨が降ってきました。ちょっと狭いんですけど、トラックの中でできる作業をやっていきたいと思います。最悪や。めちゃくちゃ降ってる。今日晴れ予報やで。電動工具使えないの痛いな。ダメだ。キリがねえわ。よいしょ。仕方ねえ。めちゃ早い。木材ですね、こんな感じに加工してこうやって組んでいきます。そしたら次ですね、この上に乗せる天板をやっていきたいと思います。はい、できました。くり抜いた穴なんですけど、少し大きかったので裏から木材を当てて動かないようにしたいと思います。はい、次の作業ですね。この蛇口の穴を開けていきます。本来こんな感じに取り付けるんですけど、今回ですね、ここの高さをできるだけ低くしたいので、天板に穴を開けてこんな風に埋めていきたいと思います。骨組みに補強を2本入れました。そしたらですね、次は厚さ 30mm の修正材を切り抜いていきたいと思います。2つ貼っていきます。切り抜いたフレームなんですけど、切る時にだいぶガタガタになってしまったので補修をしていきます。セメダインが出してる水中エポキシっていう商品です。で、中身が
2つ入ってて、主材と硬化剤です。これを1対1に混ぜて使っていきます。パテを塗ったところですね、こんな感じです。だいたい5時間ぐらいで硬化しました。ここからですね、サンドペーパーとかを使って平らに仕上げていきます。シンクに合わせて切り抜いた方の木材ですね、もう一工夫やっていきます。何をするかというと、防水仕様にしていきます。で、表面に塗料とかを塗ってもいいんですけど、衛生面と掃除のしやすさを考えて、今回はこれを使っていきます。こちらです。厚さ 0.3mm のステンレスシートです。これを使っていきたいと思います。はい、シンクをつける天板ができました。蛇口なんですけど、ホームセンターに売ってる鉄板に穴を開けて取り付けれるようにしました。それを 6mm のボルトで締めてます。ここはちょっとミスりましたね。ステンレスシートで隠れるので問題ありません。そしたらですね、ステンレスシート貼っていきます。まあまあ綺麗にできました。ありがとうございます。今まで4枚の天板を加工してきました。これで水回り本体の部分がほぼほぼ完成です。そしたらですね、次の作業に移りたいと思います。次の作業は今まで加工した天板を乗せる用の足を作っていきます。OK です。そしたらですね、シンクを入れていきます。まずコーキングをしていきます。いい感じです。そしたらですね、ここから蛇口と給水、排水をやっていきます。これから使う材料たちを紹介していきます。ホースなんですけど、先端が2種類あります。ナットがついてる方と細くなってる方です。細くなってる方を蛇口に取り付けます。で、このナットですね、こちらホースニップルを取り付けていきます。
こんな感じですね。そしたら次にこれとホースを取り付けていきます。しっかり奥まで入れていただいて、あとはネジを締めるだけです。でその後の取り付け方法ですね。これ通りに取り付けていきます。下からですね、これで締め付けていきます。残り2つもつけていきます。できました。こんな感じです。で下側がこんな感じですね。シンクの排水口の下の部分ですね。これも取り付けました。次は給水システムの部分を取り付けていきます。この蛇口なんですけど、お湯の部分は使わないので、水が出る方ですね。これを使っていきます。気泡割れてしまった。まあいいか。でこれが取り付けれたら次はホースなんですけど、こちらの分岐コネクターを取り付けていきます。まずこのホースと接続コネクターですね、これをつけていきます。こんな感じです。でここにこちらですね、バスポンプ取り付けていきます。このバスポンプの先端とホースをつなげるだけです。最後の1本ですね、ポンプにつながってるホースなんですけど、これを使ってつなげていきます。コンセントを差し込む部分にオンオフとスイッチがあります。こんな感じですね。ただここの下でオンオフをするのはちょっとめんどくさいので、このケーブルの途中ですね、加工してスイッチを取り付けていきたいと思います。そしたらですね、一旦給水できるかやってみます。緊張すんな。そしたらですね、スイッチ入れていきます。緊張する。大丈夫かな。来ました。めちゃくちゃ嬉しい。ただですね、ちょっと一個問題があって、温水が出る方のホースですね。ここにせき止める用の金具を入れとかないと、びしゃびしゃになります。ただいまです。ホームセンターでこんなのを買いました。ほうきん継ぎ手プラグつけていきます。OK です。これで給水は OK です。水圧なんですけど若干弱いかなって感じです。でも全然十分使えます。このホースとかもう少し短くなると思うんで、もしかしたら水圧はまだ強くなるかなと思います。
お疲れ様です。ダディーズです。今回も最後まで動画を見ていただきありがとうございます。キッチンカーのシンク完成しました。いい感じです。今回ですね、僕が一番こだわったところは、使わない時ですね、蛇口を折りたたんで作業台にするところですね。ただこの蛇口を収めるために若干シンクが深くなってます。でも大満足です。この天板ですね、最初はめた時めちゃくちゃテンション上がりましたね。嬉しかったです。このシンクのサイドなんですけど、水中エポキシパテを塗ってで仕上げにアルミテープを貼りました。これはホームセンターのスタッフの方に教えていただきました。ありがとうございます。この天板の塗料なんですけど、迷いました。いろんな人に聞いてめちゃくちゃリサーチしましたね。で最終的に塗ったのがこちらです。水性ウレタンニス、これを塗りました。このウレタンニスなんですけど、木材にコーティングをしてくれて、水分とか汚れとかっていうのを弾いてくれます。なので掃除も楽かなと思います。ただデメリットとして割れてしまうんですよね。でもし割れた時に上塗りができるみたいです。もしその段差とか気になった時はサンドペーパーでちょっと削ってあげて上塗りをするか、気になる方はこれ全部削って塗り直すっていうことができます。ただ塗り直しってなるとめちゃくちゃ大変だと思うんですね。で最後にこのタンクですね、200リッタータンク、めちゃくちゃでかいです。本当はトラックの下とかに置きたかったんですけど入らなかったですね。こういうのがあるよとか、これやったことあるよとかあればぜひぜひコメントお願いします。最近ですね、嬉しいことにコメントもいっぱいいただいています。本当にありがとうございます。もう何もかも素敵なコメントで勉強になります。本当にありがとうございます。はい、そしたらですね、今回の動画はこれで終わりです。この動画がいいと思った方はグッドボタンとチャンネル登録お願いします。そしたらですね、残りの作業ついに最後になりました。ピザ窯です。やっていきたいと思います。それでは次回の動画でお会いしましょう。